本当。OK。危ないよ。ん？危ないよ。ちょっと待ってね。
入れるよ。3時か3時かで乗ってないの6で3時かパンダおスカがでキャベルですからねパパまだ使ってるからうわ、落ちちゃった。うんセーフセーフ。これ置いてていいかね。いいよ。どこに、ケースのとこでいい？